おお、はい、こんにちは、まやちゃんねる前原です。今日はこちらですね、妖怪ミステリーファイル01灼熱の事件簿です。はい、いきなり開きます。これはですね、妖怪メダル、USA、はい、あれを入れるファイルなんですけれども、はい、どうやら、ドリームのファイルも入ってるみたいだね。本当だ、うん、前回この妖怪ウォッチドリームを紹介した時に、はい、ドリームリンクっていうなんか機能があるって話だったので、それをですね、今回やっていきたいと思います。はい、はい、これ妖怪メダル大図鑑って書いてある。で、こっちが妖怪メダルドリームのリストになってるね、これだ、これがドリームリンクマーク、多分 YC チップが入ってるんだろうね。はい、で、これを広げると、こっちがメリケンになるんだね。そうだね、メリケンのリストが出てますね、はい、こんな感じ。なるほどね、あ、出た。反対側がこれだね、灼熱のミステリー捜査ファイルだって。これヒントってやつだね。あー、やっぱこれミステリーを解決していかないといけないんだ、うん、そうすると妖怪ウォッチがパワーアップして、うん、灼熱モードが出やすくなるね。レベル2になって出やすくなる。なるほどね。こちらがミステリーメダルですね、はい、これは、メリケンメダルですね、はい、ではちょっと音声まず聞いてみましょう、はい、じゃあミステリーいきます、はい、やっぱり不思議だ、寿司ネタ、うん、女の子だと思ったら男の子だったんだ、うん、ミステリー灼熱のミステリー解決せよ。これやってみましょうか、はい、まずこのドリームリンクマークに、妖怪ウォッチドリームを近づけてサーチボタンを長押しするんだって、はい、お、お、ミステリースタートって言った。まずは付属のミステリーメダルを入れようだって。はい、じゃあこれ入れてください、はい、そうするとお、お、捕まえた。次はステップ3で裏面の操作ファイルを読んでデラックス妖怪ウォッチドリームをパワーアップさせてくれる妖怪を探そうだって。あ、妖怪メダルを探そうか、うん、2人目正解すると2人目発見、間違えるとこれはミステリーじゃないぞって言われるんだって、はあはあ、これをだからこっち見てやるんだね、はい、ヒントにメラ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 、信じられないぐらいペラペラで軽いやつがいるらしいぞ、俺に似てるって冗談だろだって。あ、これってペラペライオンのこと。ペラペライオン、うん、え、ヒント3、私みたいに頭のとんがりがある妖怪でウィス、見た目は黄色くてなんだか爽やかな飲み物みたいな名前の妖怪ウィスってことは、もしかしてこれは妖怪メダル USA 絡みなのかな。あー、そうだね、そうかもしれないね、うん、だってこっちが USA のメダルなんだもん、うん、そっか、そういう意味だったんだね。そうだね、はい、じゃあこの妖怪メダル USA はですね、実はあのボックス買いしてますので、はい、これはまた次回の動画でやりたいと思いますね、はい、はい、じゃあとりあえずうちが持ってるドリームメダルをしまっていきましょうか、はい、はい、はい、ということでドリームのメダル入れてみました、はい、こんな感じで入ったね、うん、これはまた別のやつなのかな、なんかよくわかんないけど、うん、ダブったメダルを入れるのかな、うん、でここにこうやって一応セットできるようにはなってますね。こうやって見るとやっぱね、足りないメダルが一目瞭然で分かりやすいよね、うん、この妖怪ウォッチドリームのこのドリームリンク、うん、これなかなか面白そうだね、うん、うん、今回ちょっとね、中途半端に終わっちゃったけど、うん、次回この妖怪メダルの USA、はい、これを集めてその後にまたやってみようかね、うん、まあ動画にするか分かんないけどね、うん、はい、はい、ということで今回は妖怪ミステリーファイル01灼熱の事件簿でした。はい、ということで今日の動画いかがでしたでしょうか、はい、ちょっと中途半端で終わっちゃって申し訳ない感じですね、はい、はい、ということで今日の動画が面白かったなとか楽しかったなと思った方はぜひ高評価ボタンお願いします。お願いします。そしてチャンネル登録をしていただくと YouTube のチャンネル登録の一覧にマイチャンネルが出てくるようになりますので、ぜひチャンネル登録もお願いしま す。そしてコメントもいただけると大変嬉しいですね、はい、それとマイチャンネルは Twitter、Facebook ページ、Instagram もやってますのでぜひそちらのフォローもお願いします。
はい、ということで今回は以上でございます。バイバーイ。